あれもできるので、これ餌やる人がおるからそれ解消するなあ。こんな亀になりたい。アップじゃないん。かけたみたいな。ごめんごめん。しのこ箸とか入ったやつ、しのこのカバンに入ってるの。入っとうで。一発で作って聞いてんけどな。あ、映ったわな。今してる様子が映ってるよ。管理とかに行ってくる。ああ、そうやね。食べてはった。ね。まあ、どれかしらのやつなんけど、一つ返して。ちょっと。そうでいいかな。
ガスがずっと出てる。はい、じゃあはいやりましょう。しよう。はい。あ、これでいいや。めちゃめちゃ暑い。暑いな。上脱いだらええわ、横ちゃん、ちょっと。はい。じゃん。はい。今だけを解く。